去年三重市が売り上げをがっつり上げて南の空気が一気に食いつきた。今年は君らがそれをやる番だ。とりあえずレッドのイグザラシル大阪、来月コールできないと思うんでよろしくお願いいたします。よいしょ。イエーイ。来月しっかり俺と南で形打ちするんで、はい、あとは任せてください。よいしょ。先ねバイクで煽られてたんで言い返します。1位のバトンをつなげてくれてありがとう。よいしょ。俺が1位を受け継ぎます。よいしょ。結論から言うと、まあ、俺がユグドラシル大阪に行きたい、ユグドラシル大阪に行きたい。僕が早いですけど、どこに行くんですか？モンスター、会場、会場。あ、もう会場行くの？ちゃんと店行ってる。最近ね、なんかもっときちんと仕事がしたいと思ってさ、一からやり直してんだよね。入り口ができてますね。あ、そっから？そうなんですね。すごーい。頑張ってお金かけて。自分の食いぶちと衣装代は自分で稼がんとと思って。最近ホスト始めてるんだけど、今日は久しぶりに応援の日です。おはようございます。今日という一日がしっかり君たちのステップアップのチャンスになればなと思います。今日というイベントが何のためにあるかの理解度が高い人間から出世していくと思っている。このイベントで成功することをしっかり決めることね、もちろんだけど、これどこに勝つためにやってるイベントか、この店舗間じゃないんだよね。南で勝つために言ってるイベントなんだ。去年三重市が売り上げをがっつり上げて南の空気が一気に食いつきた。今年は君らがそれをやる番だ。勝った人間を汚さないな、ただ全力で勝ちに、この2つだけ考えてしっかり取り組んでくれれば嬉しいなと思います。頑張ってください。はい、はい、さっき条例でも言ってましたけど、うん、ネクストモンスターとかそういうイベントっていうのは結構大阪の中で結構大事なんですね。うん、去年の三重市がモンスターで思いっきり売り上げ上げたじゃん。あそこから南に可能性があるって、大阪って歌舞伎町に行きたかったこと多かったな。でもその必要ないねってね。じゃあ俺らのやることって歌舞伎町に追いつくことだねってなったのがあの時だったんだよ。だからこのイベント一つでここからの流れも変わるから、今期は俺もオープンから顔出してる理由がしっかり若手配置しないとまだスターの数が足りないから、まあ、今回意外と楽しみにしてるというか、多分来年の展開流れに大きく関わってくるかなって思うとこかな。うん、緊張します。もうめちゃくちゃ緊張してます。もう T シャツ作ってきました。どうなの？今日ですか？うん、まあまあ1位取れるかなって感じです。その感じ目ありな。ありじゃないですか？まあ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 したいって言われたからうんって言ったけど。まあこれのおかげでね、今年調子いいっすわ。確かにその名前になってからすごい調子いいよな。すごい調子いいですよ。やっぱ演技いいのかな。演技いいですね。ケイさん、 T シャツあるっすよ。着ます。なんとこれのボスロボ T シャツあるっすよ。考えてる。考えてるっすか。この歩幅でしか歩けないんだよね、今日は。内臓がちょ、まだ食事取ってないから一回ちょっとフグ屋行こう。補正食ったら元気になったと思うんだよね。やっと物食べれそうだから今。これ豆腐かくずきに食いたくて鍋屋に来た。そのぐらいには結構きつい。おはようございます。ああ、よっ、いやよろしくお願いいたします。今日も礼儀正しいね。いやいや、いつまでお酒飲んでなきゃ大丈夫です。レッドから誰出るんだっけ？セレンが。どうなん？まあ、いい線はいくかなと思って。うんうんうん、はい、
了解了解。おはようございます。おはようございます。今日はお願いします。はい、お願いします。帰ってきた。大丈夫だった。大丈夫だった。一応絵面が。ミオ久々見た気がする。いや、僕もなんか YouTube でしか見てない。俺も YouTube でしか最近。なんか日付の感覚よくわかんないっすね。ミオさん痩せましたね。頑張ってます。優しい。いやめっちゃウィスメンが。いや本当はテキーラ飲みすぎてご飯食べれない。いや今日多分結構いい戦い。正直過去のネクストでは一番いいものになるかなと思って。そうだよね。なぎちゃんお帰り。BD です。忘れてた。ブランクありすぎて忘れてた今。おい、ライバーの翔さん。投げてもらいましたね。ちょうどでも一昨日家掃除して配信部屋作った。あ、僕も作りましたよ今日。ねえ。じゃあそこ、じゃあ配信勝負やろうよ TikTok で。翔になんかディスられまくったら売り上げ上がりそう。ごめんね。すぐ自分の話しちゃうから。そう。あのおじさんたち。いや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 。こいつこいつ。じゃあ僕が年上でもう離れてるからまだまだ若いって勘違いしちゃってるんですよ。おじさんだよね。確かに、ありました、酔って絡むっておじさんのやることだから。俺もだから、ミオさんが配信始めたらちょっと敗北するかもしれへんけど、金って言ってそうだもん。絶対金言うと僕、あんまりお金に執着がないんですけど、翔さんに勝つために今、金金っていう練習してて金金金金金って。やっぱね、でももうめちゃくちゃ気合いは入れてますよ、うん、そういういろんな方向に。頑張ってね。あ、ミオさん飲めないです、聞いた。やっぱり飲まされるんかーい。ってことですね。ちょっと待ってね。どうしよう、モゼさん。もうどうしよう。やばいね、負けんで、このままで。今日誰に負ける？もうちょい行きます。分からん、誰か分からん。もうちょい行きます。さよな。マキさん、僕ラストオーダーまだ行ってないんですけど。え、レアさんに LINE で送るって聞いたやろ。あ、忘れてた。ほんまに計算できひん。学内でバレてば。150 400。主人公やん、お前が。そうそうそう。クロノトリガーで言ったら、クールで入学で1年にできた。ラストドー送りました。いけ、よし。ラストドー終わりましたけど、うん、誰が1位とか2位とか、全然わからん。このイベントの難しさって、ヒットさせることだから、いくら売るかじゃなくて、勝負ごとに一緒に乗っかってくれる女の子がいるかいないかだから、売れてても今日売ることができないこと意外とたくさんいて、そこでなんか、なんで失敗したんだろうっていう気持ちとか、蓮と右京も最初は全然こういうイベント強くなかったから。ああ、去年俺も言ったじゃん。団体では売ることできても個人ではできないから、モンスターズは来年だ。逆に言えば去年のユグドの状況の子たちが集まってる前提なんで、まあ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 来年のスターが出てくれるといいけどね。教育をしてるんで、先月もね、全力で駆け抜けて、このスタイルが間違ってないっていうことを証明するために我々もやっぱモンスターズね、見せたいなって思いますし、モンスターズいつでしたっけ、ここの場、一撃の強さっていうものをみんなに見せだろうかなと。とりあえずあのレッドのイグダラシル大阪、来月コールできないと思うんで、よろしくお願いいたします。よいしょ。
いいよしかいいよしかいいよ。こうしてね、振り付けホワイト、そしてね、成宮シオンという男のね、顔を立ててくれて本当にありがとうございます。ね、このままやったらね、お姫もね、ホワイトに通ってるお姫としてね、あ、ホワイト3位かって思われて悔しいと思うし、シオンもね、頑張ったけど、まあ3位かって思っちゃうと思うんで、はい、来月しっかり俺と南で肩休止するんで、はい、あとは任せてください。よしこい、イエーイ。もう皆さんがたくさん話してくれたんであんま言うことないですけど、まあホワイトのね、次世代の顔は僕だと思ってるんで、うん、ホワイト最高優勝、イエーイ。支部ナンバーワン徳川家康、おめでとうございます。こういう時もどんな時も俺らが絶対一番ってとこを見せつけてくれてありがとうございます。さっきねマイクで煽られてたんで、多分僕がだから言い返します。1位のバトンをつなげてくれてありがとう。俺が1位を受け継ぎます。よし、あ、お姫ありがとうございます。よし、最初彼が僕名前徳川家康にしようかなって言ってきた時に、まあ、ストレートに頭大丈夫かお前って言いました。はい、ここどこですか。大阪ですよ、天下取ったぞ。よいしょ。そっか、そういうことだと。結局大阪城を攻め落として天下を取る。あ、だからその名前なの。そうですね、ふざけんな、嘘だ。絶対思いつきない、絶対思いつきだろっていうのをいつか彼が出世した時に話そうかなと実は思ってました。そのぐらい見てもらえるようになってよかったな。ありがとうございます。いい姫に会えたね。はい、ありがとうございます。はい、頑張ってください。ありがとうございます。いつか名前は戻しな。よいしょー。コスト今年で3年目なんですけど、何かの一番になったことなくて、今回が初めての一番です。ありがとうございます。今回ネクモ取ったんで、次ユウさんがバチる番かなって思うんで、はい、本当にありがとうございます。行くぞして最高、よいしょー、イエーイ。出場者はユグド4人の、ウイツキ大阪3人、7人かでやった。なんかレッドとホワイトから車を出てなかった。まあ結論から言うと、まあ、俺がユグドラシル大阪に行きたい、ユグドラシル大阪に行きたい。普通に考えて舐めてるし、ぐちゃぐちゃやし、俺がこうやってなってんのも自分たちがこうやってやったんだろうって、今日終わった後に謝罪させてほしい。